チャオ、あっちゃんです。今日12月30日あっちゃん家のお昼ご飯部屋、子供ちゃんのリクエストでオムライスになりました。でまたねオムライス作りたいと思います。もう作ってんねんけどね。はい、でねコウ君と玉ねぎと人参を炒めてます。で軽く塩、こっちを、こっちにしよう。ケチャップ入れた方がいいって教えてくれたから一回さっき入れてみます。からご飯、ご飯をねチンしてきました。ご飯一人してんのに頼むのかなって感じ。でもねケチャップ加減が分からへんよね。はい、ご飯できました。オリーブオイル、オリーブオイル凍ってんねん。オリーブオイルから煙出るぐらい温めて、温めてって今度がね止まっちゃうのよ。
卵足らんかったな。いつも卵足らんで失敗するよね。まあいいけど。はい、では食べたいと思います。はい、では食べたいと思います。いきます。味は美味しい。見た目ちょっとね、卵が足らんかった。不細工の出来上がりだったけどね。こちらはキリンとオランドスポンサーの活動でコースしてるね。大晦日か、ちゃうわ、30日で、テレビもあんま面白いのやってないっていうか、1年総ざらいみたいなやってるよね。明日が面白いの。ん、明日が面白いの。明日面白いないよ、もう大晦日とかあんま面白いのよ、テレビ。パンパン、うん、明日だんちゃうんだ。面白くないんだ、なんてあんま面白いの。いやろ、ほらぼちぼち飽きてきたよな、あれも。普通にうまいで出た。普通にうまい、普通にうまいよりも普通にうまいです、うん、うまい、普通の時よりうまい、いつもうまい、いつもよりおいしいらしいです、はい。ね、1年今年ね、1年間多分お昼ご飯の中で一番多かったのがオムライスかもわからへんね、うん、ぐらいオムライス好き1回やねんけどね、うん。うん、だっちゃんに何食べたいって言ったら大体リクエストオムライスっていうのが多いからね、うん。でも作り方は上達しない、あっちゃんやけどね、味は上達したみたいで、うん、美味しいよって。でもね、いつもベーコン使ってんやけど、今回コークン使ってん、ベーコン買ってんの忘れてないからコークン使ってんけど、コークンが多分味、いい味出してるやと思う。卵いい感じ、ふわとろやろ、うん。食べたいの足らんかってん、4個いこうか迷ってんけど、ケチって参考にしたら足らんかった。進撃隊はその場で退去されました。前田さんは懲役9年の刑を受けて服役しました、うん。あ、ちゃう、いつもな、玉ねぎと人参炒めるやろ、うん。で、そこにご飯とケチャップするんだけど、うん、今回塩コショウしたんや。フレアは美味しさ、多分、うん。コークも効いてるけど、かもかりね、うん。ご飯が少ないから足らんかもわからない、うん。でまあとりあえずこれ食べて、足らんかったら何か食べたいと思います、はい。ということで今日はこの辺で終わりにしたいと思います、ご飯
あっちゃんちはね、まだ2016年の12月30日やけど、この動画が上がるのは2016年の12月31日大晦日のお昼に上がるんで、今年16年も、あっちゃん寝るお昼ご飯動画お付き合いありがとうございました。またね、来年2017年もお昼ご飯動画出していきたいと思います。はい、ということで、ね、いつも楽しんでくれてる方、これからもよろしくお願いします。別にみあっちゃんねるのお昼ご飯とかもないねんっていう人は違う動画をお楽しみいただければ楽しいと思います。はい、あっちゃんねるいろんなジャンルで出していきたいと思うんでね、楽しいなと思うやつだけ見てくれたらいいです。はい、こんな感じであっちゃんねる楽しんでもらえればと思っているんで、来年もよろしくお願いします。ではまたね、バイバイ。